皆さんこんにちは、キャンバスゴルフの永井です。今日はですね、左の詰まりを直す方法についてお話ししていきたいと思います。まず左サイドが詰まってくると、何がまあいけないか悪いかっていうと、やはりこう体の回転が止まってしまうので、急激にクラブが返ってしまったりとか、そのせいでこんな風にクラブが少しフリップする傾向がありますので、リーディングエッジに当たってしまってトップするとか、まあ、そういったミスを発生させてしまうので、まあ、ちょっとこの左サイドの詰まりっていうのを改善していきたいというところです。それではなんで左サイドが詰まってしまうかというと、簡単に言うと左方向に回るための伸びしろがもうないからなんですね。理想的なスイングっていうのはダウンスイングでしっかり腰が回って、胸が回って、肩が回って、腕がローテーションして収まっていくという感じで、こう段階的に次のこうボディのパーツが伸びて伸びて伸びてっていくんでいけるんですけど、悪い場合っていうのは、例えば腰がここ少し右方向を向いたままインパクトに入ってくると、ここが自分の正面なので、胸の伸びしろを少し使ってあげないと打てない。で、胸の伸びしろも使い切っちゃいましたから、次は肩の伸びしろを使っていきます。で、もう肩も使い切りました。そうするとここでガクンと急に止まりますから、その急ブレーキをかけた反動で手が勢いよく返ってしまう。まあ、これで引っ掛けとか、フックボールが出てしまったりします。で、大体こういった左サイドが詰まっている時っていうのは、こんな風に左肩がこう上にとんがっていくような動きをしていたりとか、腰が流れていたりします。まあ、こんな見た目になっていると大体左が詰まってきますね。なんだかちょっとこう満員電車に乗ってるような感じでしょうか。まあ、今ちょっと答えに近いことを言ってしまったんですが、じゃあなんで左サイドの詰まり、今みたいなことが起こるかっていうと、左の股関節が締まりすぎなんですね。こんな感じです。ゴルフのスイングではバックスイングからダウンスイングにかけて、左サイドに体重をかけて回転していきましょうということで、まあ、左サイド乗るには乗るんですが、股関節にこう乗せきって、股関節が締まってきてしまうと、それはそれでここからもう回転ができないんですよね。ですから左に乗るっていうのは、あくまでこう左足全体にグッと負荷がかかることであって、左の股関節にこんな風に寄りかかってしまうことはまた別なんです。ではどうしたらいいかっていうと、竹とんぼを足でやるんです。竹とんぼを回すとき、右手と左手でそれぞれ異なる方向に動かしますよね。右は前、左は後ろ、まあ、または左は前、右は後ろなんですが、ゴルフのことにつなげていきたいので、右を前であればその反対である左は後ろ、この力がすれ違うことによって真ん中にある竹とんぼの軸がくるくるくるっと回るわけですよね。これを人間の足で考えていきます。そうすると右足は進行方向へ、左足は進行方向の少し逆へ、こんな風に入れ替わることによって骨盤がくるっと回りますので、しっかりスイング中骨盤の向きをこっちに向けることができますので、その後のパーツ、胸とか肩の伸びしろをたくさん残しておけるんですね。ですから振り抜きが良くなってくるわけです。で、ここまででイメージ的にはなんとなくお分かりいただけたかと思うんですけど、なかなかこう足とか骨盤、股関節の動きにこう意識が鋭い方って少ないと思うので、最初はもうイメージで手でやっていいと思います。バックスイングしたら右手と左手が前後で入れ替わる、
な感じですよね。右が前、左が後ろ、こうやって股関節、まあ、太ももでもいいでしょうの動きと右手左手が連動しているような感じを持って、すれ違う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 、こんな感じですね。この腰があまり左右どちらにも動かず、その場でくるっと回る見た目になれば OK です。すれ違う、すれ違う、こんな感じです。慣れてきたらちょっと手を消してやってみましょう。こんな感じですね。最初はボール打たなくても結構ですんで、ちょっと素振りでもいいでしょう。こんな感じでちゃんと素振りをしてイメージを作ったら実際打ってみましょう。実際のショットのスピードで打ってみます。はい、ということでいかがだったでしょうか。今回は左サイドの詰まりを直す方法のご紹介でした。ポイントは左足と右足を竹とんぼのようにすれ違わせるということですね。ぜひやってみてください。うまくやれるとフックとかトップのミスっていうのが減ってくるはずです。以上、ありがとうございました。すれ違う、すれ違う、すれ違う。